怪談社は CS の怪談のシーハナ聞かせてよという番組に出演させていただいております。お寺のお堂に集まって怪談話を楽しむという内容、以前その番組の企画で心霊スポットへロケに行くことがありました。夜の心霊スポットに行ってアシスタントの女の子を一人残して怪談の朗読をさせるというものでした。ロケの当日、車に乗り込んで向かったのは千葉県。着いた頃にはすっかり夜になっていました。そこから暗い心霊スポットを何箇所か回っていく。順調にロケが進み、ここが最後ですと連れてこられたのは廃墟のラブホテルでした。時間はもうすぐ夜が明けようかという頃、道路からは木がうっそうと生い茂っていて建物の様子はわからない。何でも実際に人が亡くなる悲しい事件があった場所だという。やぶをかき分けかき分け進んでいく。しばらくして道が開け、目の前に2階建ての建物が現れた。横に長く続いてかなり大きい。壁はボロボロ、窓は壊れていて至る所に落書きがしてある。外はまだかろうじて街灯の明かりが届いていましたが、建物の中に入ると完全に真っ暗。懐中電灯を頼りに進んでいくうち、2階の一室に壁紙が真っ赤なところを見つけました。備品は倒れたりしていましたが、わりかし綺麗。ここで怪談の朗読を取ることにした。震えそうになるのを必死でこらえながら順調に読み進めていく。ところがその女の子、突然叫び声を上げて立ち上がった。そこからギャーギャーと騒ぎ出す。外で待機していたスタッフが一体何事かと部屋へ飛び込んだ。女の子が言うには、窓の外から叫び声が聞こえてきたのだという。しかしスタッフは誰一人そんな声は聞いていなかった。怯えた様子のアシスタントの女の子、これ以上は続けられそうにない。とにかく怪談の朗読をしたことは間違いないのですから、ノルマは達成。その場所でのロケは終え、皆無事に帰ることができた。そのロケに怪談社、実はビデオカメラを1台持ち込んでいました。というのも怪談社、映像の取り扱いもしておりますから、せっかくの心霊スポット、いい素材が撮れるのではないかと思っていた。あのアシスタントの女の子の体験もありましたから、もしかしたら不思議なものが映り込んでいるかもしれない。怪談社の事務所に戻ってからすぐにスタッフに映像の確認をお願いしました。しばらくして、ちょっといいですか。映像を見ていたスタッフが声をかけてくる。これ神間さんが撮ったやつなんですけどね。そう言ってパソコンの画面に映像を映し出した。それは最後に言った廃墟のラブホテルの外観でした。撮っていたのは私ですから、その画面を見て、ああ、アシスタントの女の子があの赤い壁紙の部屋で朗読をしている頃だとわかる。その時私は撮影の邪魔にならないように他のスタッフと二人ホテルのすぐ外で待機していました。映り込んではいけませんから、懐中電灯はすべて消して、喋る時もひそひそ声。朗読が終わるのを待っている間、カメラをナイトビジョンという暗くても撮影できるモードにして建物の外観を映していた。なんか映ってくれたらいいんですけど、ナイトショット怖すぎるやろ。使いますか。これ使いますか。ああ、何か映ってたら貸してください。わかりました。そんな会話をした直後のことでした。突然画面の上からぬーっと真っ黒い影が降りてきた。人の手が見える。つまり現れたのは人影。その人の影は画面を覆い尽くすようにしてそのまま横に移動して見えなくなった。時間にして1秒か2秒の短い間だが、現場にいる私も隣にいたスタッフも
その影のことには全く気がついていない。本番の撮影中、明かりはすべて消していた。それに自分たちのすぐ後ろはやぶ。誰かが通れば音で気がつくはず。光も人もいないにもかかわらず、画面にははっきりと影が映り込んでいる。さらに気味が悪かったのは、使いますか、何か映っていたら貸してください、その会話を終えたすぐ後に現れていること。このタイミングはたまたまだったんでしょうか。後になってその廃墟のことを調べてみましたが、影が現れるという噂を見つけることはできませんでした。